こんにちは、オーメンズイレブンです。本日は母の誕生日を祝いに旅行へ。雲一つない青空、最高のスタートだ。向かう先は千葉県の鴨川市。仁右衛門島に行った以来だろうか。高速道路はあまり好きではないので、いつものように景色が見れる下道でゆっくりドライブ。幸いほぼ渋滞もなく、時間が余るほどのペースだ。さすがに早く到着してしまうため、偶然見つけた道の駅で昼食をとることに。初めて来る道の駅だ。店内で手作り弁当を探してみる。そして購入した弁当をあえて道の駅の休憩所で食べるんだ。こういったおつな行動も旅の醍醐味の一つである。お腹を満たした我々は再びドライブを楽しむ。そろそろ酒や食料の到達でもしようか。見慣れた店でも初めて来る土地にあるとまた新鮮だ。買い物を済ませ、山から海沿いへと向かう。海は本当に心を落ち着かせてくれる。港町の寂れた雰囲気もすごく好きだ。チェックインの時間までひたすらに海沿いをドライブした。本日宿泊海沿いに面する小さな温泉街の中の一つだ。到着してすぐに部屋へと案内された。お疲れ様でした。和洋室のすごく素敵な部屋だ。そして半露天の温泉もついている。広いテラスの目の前には漁港がある。上の階からの景色も見てみたいな。どうやら遊覧船乗り場もあるようだ。少し休憩してすぐに観光へと向かった。宿の目の前の通り沿いを歩いてみる。港町特有の趣ある雰囲気だ。貝の浦遊歩道を歩きたかったのだが、残念ながら数年前の台風の影響で進入禁止だった。思ったよりも海が透き通っている。
小規模の温泉街は一つ一つの建物に風情を感じる。ほんの数十分で温泉街散策を終え、近くのお寺へ。さて、宿に戻るか。先ほど来ることができなかった売店コーナーとフロントへ。日が沈みかけてきた。せっかくなのでテラスでゆっくりしよう。日差しのおかげで冬でも暖かい。夕焼けが驚くほど綺麗だ。晩飯の時間まで宿を楽しもう。睡魔に負けないよう晩飯の時間ギリギリに温泉に入る。入浴後やはり突然眠気に襲われる。晩飯までの数十分をなんとか乗り切り、食事処へ向かった。さあ、至福の時間の始まりだ。この時間を私たちは待ち望んでいた。普段食べることのない手の込んだ料理ばかり。お腹を空かせていた私は無我夢中でむさぼった。母もどうやらお酒を楽しんでいるようだ。一番高価であろう伊勢海老を二人とも最後まで残す。微笑ましい光景だ。このしゃぶしゃぶもうまかった。そして締めのデザート、部屋で休んでからまた少し酒を飲みたい。しかし目を開いた次の瞬間には深夜0時になっていた。なんてことだ。母もすでに寝てしまっている。喉の渇きを潤して温泉に入ることにした。夜は窓を開けて外の風を浴びながら温泉に入る。贅沢なひとときだ。
風呂から見える景色をお見せしたかったのだが、そこには外のガラスで反射した裸でカメラを構える惨めな姿の自分がいた。最高だ。酒を飲みたかったが、今日は我慢しよう。朝だ。天気もよく、すごく目覚めがいい朝だ。早速、朝風呂に入ろう。冷えた体に染み渡る温かさ。そろそろ朝食の時間だ。普段朝食はほとんど食べないが、旅館の朝食は箸が進む。さんが焼きを崩しただし茶漬けがすごくうまかった。漁港を眺めながら優雅な朝食だったな。もう帰らなければならないのか。別れを惜しむようにもう一度テラスでくつろぐ。そうだ、最後にもう一度だけ温泉に入ろう。母も私も合計4回ずつ温泉に入ってしまった。少し早いがチェックアウトしよう。チェックアウト後はまた港を歩き回る。昨日とは違い、朝早くからにぎわいを見せていた。時が経てばまたこの景色がたまらなく愛おしくなるだろう。さあ、次はどこへ行こうか。